こんにちは、速稼塾の久保です。昨今はね、暗号通貨がものすごい憤りを見せていて、いろんなね、通貨がね、上がったり下がったりしてるわけなんですけども、どちらにしましてもね、投資っていうのは余剰資金でやるものですから、ある方からコメントをね、何度かいただいたんですけども、いろんな方からいただいたんですけども、所詮暗号通貨投資なんてお金の余ったものが余った人がね、するものでしょと。日々の暮らしに精一杯の私には、そんな投資なんてね、ましてや暗号通貨なんて高値の花でチャンスなんてないですよっていうふうにね、言われるんですよ。まさにその通りなんですよ。その通りですよ。だからどうするなんですよ。だから余剰資金をどう作るかなんですよ。で、私はね、2013年に初めてインターネットを使ったビジネスを始めました。インターネットで集客して、インターネットで販売して、インターネットで入金をいただくという、その繰り返しです。インターネットビジネスですよね。主にはアフィリエイトから始めたんですけども、その頃私はね、投資ができなかったですよ。余剰資金がなかったんで。だから私は投資は5年後くらいに始めれればいいかなと思って、そこまでできた30代で作った借金、滞納した税金、そして買うべきものを買わないといけないと、いろいろと考えると1億円は絶対いるなと。現状打破するのに1億円は必要だなと思ったんで、じゃあ1億円作るのにこれから5年ぐらいかかるんじゃないかなと。でも5年かけて1億円っていうのもすごいなと思いますけどもね。で、そういうふうにしてトライしていったんで、私はね、投資が最初からできたわけではありません。もちろん余剰資金を作るために、そして借金を返済するために、最初は四股切りやったわけなんですよ。そうやって借金を返していって、滞納を払っていって、必要なものを揃えていって、やっと投資のことが考えられるようになったのが2015年から2016年です。でもその時も私は投資はできませんでした。投資をしたのは2017年からなんですよね。まあ、ですので、この間5年間かかってるんですよ。投資を意識して、まあ、お金ないから投資できないよ、どんな投資の案件が来てもできないよっていうのが5年間あったんですよ。で、2017年 FX を始めたんですけども、でも1年間全くかかったことがなかったです。2018年からやっと FX も、いわゆるね、やればなんとかお金が増えるみたいな投資になってきたんですよ。やれば必ずお金を損するっていうのは投資ではなくて単なる浪費ですからね。消費と言ってもいいですよね。まあ、ですので、私の投資人生もまだね、2年目3年目なわけなんですよ。ただその中で暗号通貨のADAに関しては2015年に購入したんですけども、ビジネスをする中で、最初にADAが入ってきた時って紹介報酬があったんですよ。まあ、ですので、その紹介報酬が取れないかなっていうね、ところもあって、紹介を受けてADAを買って、そのポジションを手に入れたんですけども、結局ADAをね、積極的に紹介するチャンスっていうのはなかなかなかったんですよね。ただ速稼塾の運営の中でADAのことをたまに話すことがあったんで、その時にADAを買った人っていうのは今ね、大感謝していただいております。あの時私はね、強い確信があったわけじゃなくて、単なるね、紹介報酬が欲しくってADAを紹介したぐらいだったんですけどね。でもおかげさまで、あの時ね、速稼塾の塾生さんで結構ね、ADAを買う人が多くって、今頃皆さん借金問題解決してるでしょ。で、本当にあのADAで今大きな含み益を得て独立されてる方もいると思うんですよ。おめでとうございます。何が言いたいかというと、投資っていうのは最初からみんなできません。だから今日この瞬間投資をする余剰資金がない方は、まずはビジネスをやっていきましょう。ビジネスっていうのは誰でもできます。人が喜ぶことをやることなんですよ。人が困ったことを解決してあげること、これなんですよ。じゃあこの前もね、お話ししましたけども、隣のね、おばあちゃんが草むしりがもうね、腰が悪くてできないよと、庭に草がボーボー生えてるよっていうのを取りに行ってあげてください。3000円1時間で、これもうビジネス始まりますよね。話し相手に会ってあげたりとか、肩を揉んであげたりとか、人が癒される瞬間っていうのは身の回りにいっぱい落ちてます。で、そのきっかけはもちろん自分で作んなくてはなりませんよ。信頼関係を築いていって、そういうふうな仕事をいくらかの対価でやらせてもらえるような関係を作るのには、これはやっぱりね、地盤を踏み固める、そういうふうなね、コミュニケーションが普段から必要になってきます。いきなり自分にお金をくれるような仕事を持ちかけてくれる方はいません。全ては自分で一歩一歩進めていって、そういうふうなね、仕事をやってもらえるような環境を作っていくっていう下地が必要です。その上でビジネスができるようになって、ビジネスで得た対価を貯めていって、余剰資金にして投資の世界に入っていくんですよ。だから投資がね、やっぱこうできる方っていうのは、そういったビジネスの段階を経てるんで、負けにくいんじゃないかなと思いますよね。ということで、今日はね、投資のことをちょっとお話しさせていただきました。まあ、タイトルとしてはね、投資はお金持ちのものって書いてますけども、じゃあお金持ちじゃないんだったら、お金を多少でも持てるようになっておきましょうっていうのが今回の動画の、まあ、趣旨でございますね。私も最初からお金があったわけではありません。言ってみればみんな最初お金ないんですよ。
お金がない中で投資の世界に入ろうと思ったら、投資の世界に入門するべき余剰資金をコツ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 どうやって作っていくかということになりますんでね、今日はそんな話をさせてもらいました。それでは行ってらっしゃい。